こんばんは、金子正和です。私はリングワンダリングという映画の監督です。このリングワンダリングは日本狼の漫画を描きたい青年が一つ不思議な体験をします。彼は過去の世界に迷い込んで、そして命の重さを知ります。これは私たちにとってもとても大切なことを語っている映画だと思います。ぜひ15日、17日まだ上映がありますので、皆さん見に来てください。よろしくお願いします。